平らんやん。おーい。おーい。こんなんでしょ。綺麗に合わせる。うわ、すげえかっこよすぎる。
変な。あ、落ちてた。あ、落ちた。なんで落ちるよ、普通。なんであった。よし。で、よいしょ。こんなのついとるんや。けどでっけえポットやな。こんなでけえんや。ほう。ウレタンかな。ウレタンっぽいな。これだって何年前のギターっていうレベルやし、こんなにするんや。この部分だけ削る。はあ。で、もう取り。こんなのあるんや。違うか、プラスマイナスになってとるんや。一つの線から。シールド線っていうんかな。これもう移植不可能かな。これ理解するのが超めんどくさいんやってな。うわ、ここにもこれなんかすごいね。真ん中に全部集まって3箇所行く。真ん中に全部集まって3箇所行く。灰色の線。これか。これがもう作る。何があるかもしれない。どうときはちょっとこれ違うな。よいしょ。これかぶさった。でもう一個の線。よし。よいしょ。危ない。これ。こっちフロント、こっちリア。
違う。あれか。アース。これ。これアース。これ切ったら大丈夫だね。これなんて言うの？よし。ボリュームと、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 ね、これが切り替えスイッチ。飲んできます。まず、スイッチの、スイッチのです。一番です。一番。で、ピックアップの1個。確かにピックアップは1個マイナスのつながる。これは、ここは使わない。これもつながってる。これは裏とつながってる。これ入力。ジャック。入力。